はい、お願いします。はい。もっと下の方からの方がいいんじゃない？そうしないと上の新聞が巻いてるだけだからね。うん。おお、綺麗。綺麗だね。臭いけどね。あ、冬のこと思い出すわ。冬のこと？いっぱいキャンプファイアしとったから。そうだね。もうすぐ今年も終わりですね。うん。今年もあっという間でした。キャンプ